ただきます。うわー、美味しそう、うん、ちょっと何から食べようかな。まあ、サバ、サバ、いただきますね。うん、うん、うん、ジューシーで、よく似た味かな。うまい、よく似た味すぎる。え、ち、同じ味じゃないね、これ違うの。うん、うなぎに感じる、ジューシーに、脂乗っとって美味しいね。まあね、いい魚やね。これは味付け何が違うの、あのあれの長ネギを玉ねぎに変えてるのと、うん、海苔巻きを刻み海苔乗せてるのとか、あとブロッコリースプラウト乗せたりとか、ビース一緒だな。まあこれはいつもとサバ変えた？同じ。同じ、なんかいつもよりジューシーな気する。レモン汁とか入ってるからかな。あ、レモン汁入ってるの？うん。なんかジューシー。温かくなってきたからかな。より一層美味しく感じるようになってきたのかな。え？いいの？いただきますね、一本。同時に食べないの、同時に。カツオ節とブロッコリースプラウトだけ。いただくかな、じゃあ。うん、それかけて。でも石本先生、かけるなって言ってたよ。うん。食べなくても美味しいけど、半分食べたら味変するわ。そうだね。いただいていい？どうぞ。うん、これはそれでもプラスの料理だよ。え、噛み合わせはこれとこれだけ、この2つだけ。ちくわが一番うまいの。ちくわはプラスアルファ。うん、ステーキや、この弾力。うん。